はいどうも、はじめまして、こんにちは、ゆういちです。皆さんよければチャンネル登録、高評価お願いいたします。ということで今日はですね、今来てるねアニバーサリー第2弾のねリアタイ的獲得おすすめランキング、こちらをね発表していきたいと思います。今回のねアニバーサリー第2弾、まあ正直ね第1弾の方が豪華だったんですけれども、2弾もね相当強い選手います。でまあ今回ね第1弾と違ってタイミング的にねゴールデングラブ賞とか発表されましたんで、まあおそらく来年1月の中旬半ばくらいにね来るベストナインタイトルだっていうね、まあガチャがあるんですけども、まあそこにね登場する予定の選手もね判明しましたんでね、まあそちらも説明しながらランキング発表していきたいと思います。それではね行きましょう。はい、まず12位、マクブルーム選手です。正直ね、今回写真は一番かっこいいです。マジで。まあ、ただマクブルーム選手ね、ミパで、称号でも A 乗らないっていうところと、まあ、守備がね、特殊でファースト適正 C 行きますけども、まあ、正直低い。そして特殊能力もね、高額打法とかないので、まあまあ別に弱いわけじゃないんですけども、今回ね、12位とさせていただきました。まあ、ただリーグ的にはね、同値にできますんで、称号で。リーグ的にはもっとね、順位が高いかなと思います。はい、お次、11位、中田翔選手です。まあみんな言ってますけど、このやっぱ巨人のね、サインの手抜き感が半端ない。全然キラキラしてないじゃん。まあというところでね、翔さんが11位なんですけども、まあまずね、アニバーサリーで3ステプラス1されてますんで、まあアニバのものはね、ミートが 70B、そしてパワーもね、78いきますんで、デフォルトでね、ミートが B 乗ってて、パワーもね、称号で A 乗せやすいってところはね、通常版よりも強いかなと思います。まあただ、ショーンさんね、守備適性がね、まあ特殊で B 行きますけれども、まあ、パワヒナプルヒなんですよね。今の環境ね、パワヒナプルヒはマジでボールが飛びにくいので、まあ今回おすすめランキングとしては11位とさせていただきました。あと中田翔選手はね、ゴールデングラブ賞選ばれてますんで、1月のね、ベストナインタイトルホルダーでも出る予定です。はい、お次10位、塩見選手です。まあ、塩見選手ね、相当能力上がったんですけども、まあ、やっぱり弾道が中弾道っていうところ。で、まあ、守備適性もね、特殊で B 行くんですけども、やっぱセンターはね、ちょっと強い選手が多すぎるんで、普通に単体で見たら強いんですけども、まあ、ちょっと獲得のおすすめとしてはね、順位が低くなってしまいました。まあ、ただ特能がね、超高額打法とチャンス回、祝宴持ってますんで、まあ、使用感はね、バチバチにいいと思います。で、一応塩見選手もね、ゴールデングラブ賞取れましたんで、ベストナインタイトルホルダー出る予定です。はい、お次9位、ビシエド選手です。まあ、ビシエル選手もね、アニバーサリーでプラス1されて、ミートが総合で A 行きますんで、まあ、通常版よりね、アニバーの方が強いかなと思います。まあ、ただビシエル選手ね、ファースト適正が B 乗らないんですよ、もう。まあ、64の C ということで、まあ、今あるね、ビシエル選手、ファースト適正が高くて、まあ、しかもね、超高額打法とかね、スタンスでも高かったんで、めちゃめちゃ強かったんですけども、やっぱね、このファースト適正下がったっていうだけでもね、まあ、ちょっと獲得のね、おすすめランキングとしては低くなりました。まあ、しかも今回ね、OB で王さんとか出てますんで、まあ、なおさらちょっと厳しいですね。まあ、ただファースト持ってないよっていう方はね、ビシエド選手普通に強いんで、まあ、獲得しに行っても全然いいと思います。はい。はい、お次8位、石川歩夢選手です。最近ね、リアタイとかも全然見かけないんですけども、まあ、この後来るね、大会とかだとね、やっぱ輝き増しますんで、まあ、8位としております。まあ、ただ石川選手ね、このタイピンチから失敬になったんですよね。まあ、正直石川選手はね、タイピンチ持ちの方が僕は強いと思ってますんで、まあ、アニバーサリーよりもね、通常版の方が石川選手は強いかなと僕は個人的に思ってます。はい、お次7位、松井裕樹選手です。松井選手もね、一応タイトル、最多セーブかな獲得しましたんで、1月のね、ベストナインタイトルでは出るんですけども、まあ、松井選手といえばね、やっぱりこの変化量、すごく多いね、高い、球種をね、いっぱい持ってるっていうところと、この祝宴がね、ミート下げますんで、まあ、祝宴とのね、相性が非常にいいかなと思ってます。まあ、しかもタイピンチ回も残ってますんで、まあ、通常版よりはね、アニバーサリーの方が松井選手は強いんじゃないかなと思います。はい、お次6位、佐野選手です。この襟付きのね、ユニフォーム、話題になりましたけども、佐野選手ね、まあ、アニバーサリーでプラス1されてね、パワーが称号で A 行くっていうところはね、非常に能力的にもね、見栄え的にもいいかなと思います。で、まあ一応、特能もね、阿部飛降格祝宴というところでね、まあ、どんな状況にも関係なくね、3つ特殊能力出ますんで、発動率に勝てば、まあ、そういう面ではね、めちゃめちゃいいんですけれども、まあ、やっぱり守備適性がね、ちょっと低いんで、佐野選手は、まあ、指名打者 DH としてね、使うかなと思うんですけども、まあ、ただ DH だとね、非常に強い選手多いんで、まあ、わざわざ佐野選手じゃなくてもいいかなと思いますけども、まあ、普通に強いんでね、今回6位としております。でも佐野選手もね、最多安打かな、まあ、タイトル獲得してますんで、1月のねベストナインタイトルでは出ます。まあ、そっちでね取ってもいいかなと思います。はい、お次5位、青柳選手です。
まあやっぱりね、デフォルトで全動値っていうのはね、見栄えもいいしかっこいいっすね。でまあ青柳選手なんですけども、まあこのシリーズ2から強化されてて、ツーシームがね、曲がり方がちょっとなんか変わったんですよね。まあそれがね、相当強いらしいんですよ。まあ僕持ってないんでね、実際使ったことはないんですけども、相当強いらしいんで、今回5位としてます。しかもね、特殊能力で超キレ、タイピンチ、回、祝宴というところで、まあミートもね、かなり下げますんで、まあ、ツーシームとストレートの投げ分けと、この特殊能力のね、ミート下げで、非常に厄介な選手になるんじゃないかなと思っております。まあ、青柳選手もね、数々のタイトル獲得しましたんで、1月のね、ベスト9タイトルでは出ます。はい、お次4位、上沢選手です。まあ、さっきのね、青柳選手と迷ったんですけど、この4位、5位は。まあ、上沢選手はね、今回ベスト9タイトルでは出ないので、まあ、そういう面で4位としてます。まあ、上沢選手もね、まあ、大会では相当強いんですけども、ランク戦はね、やっぱりちょっと見切られることが多いですね。まあ、一応上沢選手もね、超キレと祝宴持ってますんで、まあ、相手のミートね、結構下げますんで、大会ではね、相当強いんじゃないかなと思ってます。まあ、あと祝宴持ちの方がね、普通に通常版より強いかなと思ってます。まあ、なのでね、このアニバーサリーで上沢選手獲得するのはね、全然ありだと思います。はい、お次3位、柳田選手です。はい、ギータです。まあ、今回ね、ギータを3位としたんですけども、まあ、やっぱりね、未だ最強の選手ですね。まあ、能力はね、結構下がりましたけども、前世紀よりも。で、まあ、ギータなんですけども、まあ、そろそろね、まあ、年々能力下がってますんで、オール A がね、危ないんですよ。来年以降。まあ、なのでね、このオール A の間にギータをね、獲得しちゃった方がいいんじゃないかなということで、ランキングは3位としてます。まあただ守備がね、ライト適正になりましたんで、センターがね、特殊しても B いかないんですよ。まあなのでね、まあ去年までのギータを持ってる方はね、スピ解放した方が強いかなと思いますけども、このアニバーサリーはね、祝宴というところで、チャンスよりもね、祝宴の方が 100% 発動するんで、まあよくね、ギータを1番とかで使ってる方はね、アニバーサリーの方がいいんじゃないかなと思います。はい。はい、お次2位、森選手です。まあ正直打者としてはね、ギータの方が強いんですけども、今回ね、2位とした理由としては、まあ森選手ね、もうニュース出てますけども、オリックス確定したんですよ。FA の移籍が。まあなのでね、西武で出る森選手がラストなんですよ。これ最後です。まあなのでね、僕みたいな西武純正やってる人とかね、まあ西武の森選手が欲しいっていう方はね、もうこのアニバーサリーがラストチャンスなので、まあそういうね、希少価値を考えて2位としてます。まあね、タイムスリップ TS もね、多分ね、まあ最短で出ても2年後、まあもしかしたら3年、4年出ないかもしれないんで、まあまあ本当にね、今回森選手欲しいって方はね、ラストチャンスなんでね、ぜひ取りに行ってください。で、まあ能力的にもね、ミート A 乗ってますし、パワー74というところで、まあパワーヒッターではありますけども、非常にね、打ちやすいんで森選手。まあ使用感の良さはね、西武純正の僕が保証します。まあただキャッチャーはね、ちょっとね、今回田淵さん出てるし、城島さんも出てるし、非常にね、強い選手多いんで、今年はまあ別にねいらんよっていう方はねもう本当にスルーしていいと思います。はい、お次堂々の1位山本由伸選手です。まあもうねやっぱり最強ですよ。まあ歴代でもね由伸さん最強なんじゃないかなと思いますけど、まあまずこの三振の高さ、そしてまあリアタイ面はねツーシームが D になりました。まあ戻ったっていうのかな。あれしてもねこの最新シリーズはねフォークスプリットありますんで、まあ、ツーシーム使わなくてもね、普通に強いんですよ。で、まあ、特殊能力もね、祝宴持ってますんで、まあ、対強打者とね、まあ、正直そんな変わんないので、まあ、今回ツーシーム D になったっていうところはね、通常版よりも強いんで、まあ、堂々の第1位とさせていただきました。まず一応ね、吉野さんね、まあ、タイトルも取ってますし、ゴールデングラブ賞も取ってますんで、1月のね、ベスト9タイトルでは出ますんで、まあ、そっちでね、狙いに行くのも全然ありかなと思います。はい。まあということでね、アニバーサリー第2弾のね獲得おすすめランキング発表していったんですけれども、まあやっぱりみんながね選んだ選手たちということでね、非常に強い選手多いので、まあエナジーに余裕ある方はね、ぜひね60連まで引いてみてください。まあただ一応ね12月からね、まあスパークコラボだったりとか、選択契約書、まあダルビッシュセレクションとかね、OB 第3弾もありますんで、まあそっち引きたいよっていう方はね、まあアニバーサリー我慢になるかなと思いますけども、今回ねこのランキングが参考になればね嬉しいです。はい、ということで最後になりますけどもね、チャンネル登録、高評価お願いいたします。また次回の動画でお会いしましょう。じゃあね。